Hello guys, it's Axiom, and today I'm bringing you a video from Genshin Impact showing you how it is on the PlayStation 5. The gameplay is uninterrupted and uncut so you can see how it runs and what the load times are like. If you have any questions, feel free to post them below, and thank you guys for watching. さてと、俺が…俺の推測が正しければ、神殿の突き当たりはそこだ。なんでわかるんだ？経験だ。長年後片付けをしてきた経験だよ。旅人、お前は神の目を持っていない。そうだろ？どうやって元素の力を使ってる？不思議な現象だよな。おとなしくしやがる。これ県民全票。ふう、やっと着いた。前に道がない。空域を利用して上に登ろう。鋭いな。ジンから称号をもらって騎士にならないか？こいつはどうだ？そういえば知ってるか？風魔竜はかつて四風守護の一つでな。詳細は俺もよく知らないが、興味があるなら代理で。風魔竜はそれで力を吸い寄せてるのか？可能性はある。おお、いい。まさか有能な神殿での戦いは勉強になったぜ。お前がも、俺は騎士団本部にいる。そうだ、なんとか収穫はあっただろ。風魔竜から遺跡を一つ奪うことに成功したな。ここからは俺の後片付けの時間だ。他に用があるなら先に戻っていいぞ。じゃあお先。ヒルチャールの知能で奇襲なんて思いつくわけがないと思っていたが。お前らの仕業だったんだな。
騎士団は仕事の効率が悪すぎる。問題ない。おかげでお前も巻き込めたんだ。こっからもっと面白くなる。おもし白いものを探しに行こう。